6チーム目は若欅の皆さんです。ご紹介いたします。埼玉県朝霞市で活動している若欅です。結成23年目を迎え、今年初めて参加させていただきます。笑顔と感動を届けるをモットーに、踊りや旗の息の合った揃いの演舞にご注目ください。若欅の世界観をお届けします。それでは踊っていただきましょう。どうぞ。会場の皆さん、こんばんは。埼玉県朝霞市から参りました若欅と申します。このステージで踊れること非常に嬉しく思います。これから披露する作品は義経と弁慶の生涯の絆をテーマにした作品です。二人の気持ちが一つになっていく、そんな様子を表現します。皆様に笑顔と感動を届けられるよう精一杯踊らせていただきます。ご声援のほどよろしくお願いします。義を経て一瞬で託しよう。大気へと続く一筋の道、技を磨き心を磨き、長く険しき道なれど絆を糧に共に進む。これぞまさに義を経て一瞬発祥。さあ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 、いったいった、よいやつか。姿隠して進みゆく命運かけば幹事長、
会場の皆様に礼、ありがとうございました。